はい、ゆかです。今回はですね、ワードプレスの設定ということでお話をしていきたいと思います。ワードプレスをインストールにした後ですね、最初にしておきたい設定っていうのが3つあります。で、この3つのですね、設定っていうのをご説明していきたいんですが、もしもですね、すでにワードプレスを立ち上げていて運営しているという方はですね、ぜひともですね、この設定できてるかなっていうところを確認していただければなというところをお話ししていきますので、これね、3つの設定本当に大事な設定になるので、ぜひチェックしてみてください。では早速始めていきたいと思います。ではですね、ワードプレスのこのダッシュボードの画面ですね、で一番最初にしたい設定っていうのが、ここの設定の一般設定ですね。一般設定を開けます。でここに一般設定開きましたら、見ていきたいのが、ここサイトのタイトルとキャッチフレーズですね、これをつけていこうっていうことなんですけども、サイトのタイトルっていうのはこのね、この立ち上げたサイトのタイトルですね。ここには必ずね、タイトルの中にキーワードっていうのを入れて、つけていくといいと思います。でこのタイトルがね、一番結構ブログに対して、どんなブログなのっていうところがね、分かるといいと思うので、で結構しっかりね、自分のブランディングっていうのをしていくといいと思います。ここのタイトル部分ですね。で次キャッチフレーズなんですけども、このタイトルに書ききれなかった分ですね。じゃあ、私これね、私のコミュニティ専用のサイトに対してのタイトルとキャッチフレーズです。でサイトのタイトルって、これ私のコミュニティ名ですね。運営しているコミュニティ名がマスタープレスっていう名前なので、サイトのタイトルはマスタープレスにしています。でキャッチフレーズがですね、マスタープレスって何っていうふうに思うとあれなので、ワードプレス専門のコミュニティですよっていうところを書いているっていう感じですね。でこれですね、タイトルとキャッチフレーズっていうのは、Google 検索であなたのブログがね、見られた時に、ここのね、タイトルとキャッチフレーズ出てくる部分なので、しっかりですね、ご自身がやっていること、このキーワードっていうのはすごい重要になってきます。私の場合マスタープレスはワードプレス専門コミュニティなので、ワードプレス専門っていう部分ですね、ここがすごい重要になってくるので入れているという感じです。でここのタイトルですね、決めてもらったら、下に行くと変更保存っていうのがあるので保存かけてください。そうすると設定保存しましたってなるので OK です。であとですね、ここ一般設定にはアドレスとかいろいろあるんですけども、基本的に触るところといったらタイトルとキャッチフレーズのみにしてください。結構このね、サイトの下の URL 部分ですね、途中から変更しちゃう方いらっしゃるんですけども、そうするとですね、ワードプレス自体にログインできなくなってしまうので、ここのね、 URL っていうのは触らないようにして、でここですね、タイトルとキャッチフレーズだけ扱うようにしてください。でここ一旦決めたらですね、変更できないかというと、自分でブログ運営していく中で、やっぱこっちだったな、方向性違うなと思った時に、全然ここのタイトルとキャッチフレーズって変えて大丈夫です。最初に決めたからこれでずっと行かなきゃいけないというわけではないので、後々ね、変えたりもすることができるからですね、まずは、今の段階のタイトルとキャッチフレーズっていうのを考えて、ひとまずつけてみましょうっていうところですね。というところでその設定をしていきます。で次にやっていきたいのがですね、ユーザー設定です。結構これね、見落としている方多いので、必ずユーザー設定はしていきましょう。ユーザーをクリックしますね。でここのあなたのプロフィールっていうのを開けるとプロフィールが開きます。でここから、設定していきたいところは何かというと、ちょっとスクロールしますね。でここ名前っていう部分です。名前っていう部分で、名前のですね、このユーザー名っていうのは変更ができません。これはもう最初にワードプレスをインストールする段階で決めた名前なので、これはもう絶対的に変更はできないですね。だけど変更できるのどこかというと、このニックネームの部分です。ニックネームは変更が可能なんですね。なのでここに、ニックネームを入れてください。自分ですね、私はもうすでに入っているんですが、じゃあこれをちょっとゆかって入れる感じで入れていきます。こんな感じで入れてもらったら、下のですね、ブログ上の表示名っていうのがありますね。ここの三角をここ押します。すると選べるので、新しく作ったやつが、こんな感じで変更していただくと、ブログ上の表示名変わるよっていうところですね。
でこれでスクロールしていくと、そこのプロフィール更新っていうのがあるので、更新っていうのをクリックしてください。でこれでユーザー名が変更になります。これなぜ必要なのっていうところなんですけども、ワードプレスって、コメントっていうのをね、ブログの記事上の下のところにですね入れれるようになっています。でその記事のですねコメントとかに対して、お返事をした時にユーザー名がですね出てくるようになっているんですよ。デフォルトの場合はですね、ここのユーザー名が出てくるんですね。でこれ出てきちゃまずいんですよ。なぜかというと、ワードプレスログインの ID だからですね。この ID はですね、もう決して出さないようにしておくっていうのが大事なので、必ずこのニックネームは変えた方がいいよっていうところで。っていう感じで、これやってない方多いので、ぜひ今すぐですね、あなたのね、ワードプレスの、ユーザー名出てないかなっていうのを確認してみてください。このね、ユーザー名だけバレるとね、それだけでも簡単にね、管理画面にログインしちゃう人いるので、ぜひね、ここは気をつけていただきたい。ハッカーさんはね、結構こういうのチェックしているので、ぜひともね、今すぐ変更しましょうっていうところですね。で、次に見ていきたい設定なんですけども、ここまたちょっと、ここの設定の部分戻って、ここの、ディスカッションっていうところですね、入れていきたいと思います。ディスカッションは何かというと、コメントですね。コメントの、コメント欄を出す出さないっていうのを選べます。まずそのコメント欄に出す出さないっていうところは、ここのね新しい投稿のコメント許可にチェックが入ればコメント欄が出てくるよって、私これ必要なかったのでちょっと外しているんですけども、コメント欄を出すか出さないかはここですね、このチェックを入れれば出てきますっていうところです。で次にですね、ここの上の2つなんですけども、これ通知ですね、通知機能を入れますか入れないですかっていうところです。で自分の、サイトで他の方のですねブログを紹介した時に、その方に相手の方に通知をね送るよっていうのはここチェックですね。で、これの逆ですね、相手の方、他の方が自分のブログを紹介してくれた時に通知を受け取る受け取らないっていうところはここにチェック入れるよっていうところです。でここが設定ですね。であと下の方は、この辺はですね、コメントを、いただく際に、相手の方のメールアドレス、名前というのを入れていただくよとかの設定ですね。でこれですね、できれば名前とメールアドレス面倒だかなと思うかもしれないんだけど、入れてもらえる方がいいと思います。なぜならばやっぱりスパムコメントですね、スパムコメントを弾くためにはこういう名前とメールアドレスを入れるを必須にした方がいいかなというところです。結構スパムの人って名前もメールアドレスも入れて送ってきたりはするんですけど、やっぱこの手間があるなしでね、やっぱスパム量とか変わってくるので、一応スパムなんですけども、スパムガードとか、ね、プラグインとかで入れていただくかとは思うんですけど、できればねここも名前とメールアドレスっていうのを必須にしてあげた方がいいと思います。この設定がいいかなという感じです。あとこの辺はですね、好みで、あんまりいじらなくていいと思うのでこのままでいいと思います。で次に、ここですね、自分宛てのメール通知っていうところですね。投稿に対してコメントがあった時に、メールで通知されるよっていう部分です。結構頻繁にコメント入るときはすごいメール通知入れてると大変っていうか、しょっちゅうメールが鳴っちゃうので、これいらないときはね消されておいた方がいいかなと思います。まずワードプレスのこのダッシュボード画面にですねしょっちゅう入られるんであれば、このメール通知っていうのは不要だと思うので外してもらっていいと思います。でもあんまりこうワードプレス確認しないよとかって言われるのであれば、メール通知があった方が、コメントをね見逃さなかったりするので、そっちの方がいいかなという感じです。そういう感じで、メール通知は入れる入れないっていうのは考えられてください。あとコメント表示条件で手動認証を必須なのかっていうところなんですけども、コメントってですね入れてもらった時に認証をしてからじゃないとコメントのところにアップされないよっていうのがここの表示条件ですね。なので、この手動認証を必須にした方が、変なコメントとかはね自分で弾くことができるので、面倒かもしれないけど手動認証とかの方がいいのかなとは思います。いらなければ消してもらって OK です。私基本的にコメント欄なしにしているので、下の方の、設定は必要はないかなというところです。
っていう感じですね。でここまで終わったらあと変更保存で保存かけてもらえればいいかなというところですね。でコメントですけども、まあコメントありで運営していたサイトを途中からコメントなしに変えた場合って、今までのですね投稿に対してのコメント欄っていうのは消えないんですね。なのでそれを後々手動でちょっとあるなしっていうのを変えていかないといけないんですけど、これ投稿一覧開けてもらってですね、ここのですね一括操作のここの編集を適用してあげるんですね。そしたらこうずらずらと全部一括で、操作できるんですけど、コメントのここがですね許可しないに変えてあげれば今までのも全部コメントなしにすることができます。これ最初にですねディスカッションを、設定でなしにしていただければもう全部ないんですけど、途中から今までコメント欄あったものを途中で変更すると今までの記事のものは消えてないんですね、コメント欄っていうのは。なのでこれは主要の投稿一覧からですねまとめてこのバンって消すことができるので、こんな感じで、まずね投稿一覧行ってもらったらここにチェック入れて一括編集で適用かけると全部の、記事のところですね、今このトップのところに出てきてる何ページかあるんだったらページごとにやらなきゃいけないんですけども、1ページ目にある投稿のものが全部編集できるので、このコメントの許可しないっていうのを入れてあげれば OK っていう感じで、まとめてねコメント欄の、許可とかなしとかっていうのをここで変更できますのでやってみてください。といったところで、今回の3つの設定っていうのをご説明させていただきました。まあ、本当にですね、この設定は、最初の段階でやった方がいいものなので、ぜひ、時間かからないのでやってみてください。で、今ですね、もうすでに運営している方は、この3つの設定の中でですね、何か漏れてないかなっていうところは確認していただければなと思います。っていったところですね。ということで、今回のお話がいいなと思いましたら、いいねボタンお願いいたします。で、今後もですね、こういったブログの作り方だったり、ブログの書き方を発信してますので、チャンネル登録もお願いいたします。ということで、以上になっております。最後までご視聴いただきありがとうございました。